お疲れ様です。今日の試合こちらトルネドリルやってきます。さあこちらのデッキなんですけども、今回バランス調整されたカードが、たくさん入ってるのでね、紹介していこうと思います。まずはドリルですね。はい、ドリルは進化ドリルの2回目に、壊れたドリルから出るゴブリンの数が1体減りました。ここは2体出るんですけど、次ですね。はい、ここで移動するときにゴブリンが1体しか出なくなったよっていう、まあ調整ですね。まあ小さな調整ではあります。はい、正直まだまだ壊れだと思います。続いてムートですね。はい、ムートは通常時の攻撃速度が速くなりました。大砲と一緒になりましたっていうので、まあこれもまた小さな強化ではあるんですけど、まあ前よりはまあ使われるようになるから、まあ気持ち程度ですね。続いてエレキですね。まあ、エレキはこの召喚時の、この出した瞬間にスタンする範囲がね、広くなりましたっていうので、まあこれもまた小さな強化ではあるんですけど、なんかその4コースギリギリ溜まってね、ダクプリの突進とかあのプリンスとかのね、すぐ出して速攻やれるみたいな、なんかそういうのも減るのかなと思います。そしてアイスイズも強化されまして、通常時の攻撃のこの範囲がね、はい、広くなりました。ウィザードやボンバーと同じになりましたよといったところで、まあ、結構ほんと小さな調整されたカードが多いんですけども、まあ、そういうのが後々ね響いてくるかなといったところで、そうやっていきます。まあ、なんか大会とかだとね、まあ、このアイスイーツエレクトルウィザードの枠はよくウィザードやマジックアーチャーとかで使われるかなという感じなんですけど、まあ、今後はねアイウィズやエレキ、まあ、この辺も増えてくるのかな。まあ、ゴルナイマは別に何も調整されてないんですけど、まあ、そんなもともと弱いカードでもないし、まあ強いわけでもないしみたいな、まあ、最後の最後のトルネードゴルナイが強いよねっていう話ですよね。これとかも広くなってるんですよ。これ今までだって今届いてないですね。なんか行ったら熱そう。しかも相手ねあれだもんねダガーだからさ、もう寝ちゃったらさ何もできないよねっていう。いやウィザード強いね。いやでもさあ、ここの、壊れた後のムートは攻撃速度もともと大砲と一緒で速かったので、まあ、通常時からその速さになったよ、なったよっていうね、調整ですね。いや、いいトルネや。まあ、正直、相手のタワー300なんで、折っちゃってみんな。で、今回、スパーキーか。いや、でも、スパーキーに対してね、本当に、エレキ出すのも、なんか、よくスパーキーの横にミニペッカとかいると思うんですけど、ちょっとミニペッカから離れた位置にね、直接スパーキー当てて防衛することとかもしやすくなりそうなんで、そういう部分ではだいぶ使い勝手が良くなったんじゃないかなっていう。エレキ強いんですけどね、なんか本当に出した瞬間に目の前にミニペッカいてぶん殴られるとかもよくあったんでね、そういうのが減ればだいぶ輝けるんじゃない？よいしょ。まあ、まだまだウィザード強いんでね、なんかそこはまた難しいけど、まあ、プリンス受けれれば何でもいいかな。このねエレキです。このエレキが、まあ、今までだったらあんま近くに出せなかったねみたいな。むずっ。まず神の突進。負けんのこれ。いやさすがにね、やばいや追いつきはするんですけど、え、その芝取るね、煽りってことでいいっすかえ、何今の芝取るね、普通にミスっただけ。いや全然止まんなかったなやべ。いやでもこっからもさ、あれちょっときつくね。ゴルナイこれ走ってほしいけど走れねえな、やべ。まあ、冷静に耐えるか。いやそれ帰ってこれるよ。いや、ここのエレキでかいな。あんま変わんねえか。いや、まあまあ、耐えて、本当に耐えることに価値ありますよ。
レイジーもあるからな。あのウィザードしばきたいよね、どうにかして。いやあるよ、あのスパーキーはね。どうなんだろう、ゴルネンに打たしたいな。ドリルでなんかさ事故っちゃうよ。やばい、分かんなすぎる。危な危ない。いやでもアイスライサーが広かったのギリ救われたみたいな。危ない。いやドリルターン飛ばしとけよかったけど、ビビっちゃったな、まあ、みたいないやみたいなね。いやまあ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 、分かりづらいけど、こういう試合もさ、まあ多分アイスイズの範囲とかムートの攻撃速度か、まあ、エレキの範囲か何かしら加工されてなかったら、まあ、負けてんのかなってなっちゃうんですからね。どうなんだろう怖すぎたな、追いつかれるとも思ってなかったしな、止まんなかったな思ったより。よいしょ、ウィザードね。いやウィザードね、その明らかに強いんだよな、強すぎはする。通常時のウィザードはね HP 上がったんでね、なんなら強化だからな。進化時のシールドの、ね、HP が下がったと、ウッドやレイジーで剥げるようになったと。雪玉ではねシールドがでも剥がれないらしいけどね。うん、さあ一旦耐えますか。新鋭対ウィザードはどんなデッキや。おお、いやこれドリルねえのやば。ドリルあったら簡単に近起動できてたんですけどね。まあまあ耐えますか。新鋭対バルニア、まあ、最初の俺がドリル飛ばしてたか。悩むな、ここ飛ばすか。まあゴーストぐらいで様子見でもいいか。進化新鋭対進化ウィザードなんか覚えむずくね。さあ進化コウモリ、いや穴雨がありますよと。進化新鋭隊ね。いやでもムートがさ最近なんか新鋭隊もちょっと多い気がするんだよな。でもそこに対して優秀じゃない？新鋭隊多いよな明らかに。うん、明らかに多いと思う。いやこれキング起動できるよ、壊せないで。やば、これできんのかな。できそう。おい、さあ金ピットでかすぎる。さあこっからもう一回後ろムートとかで組み立てながら形組んでね。フリース感の、まあ、一発許容してもいいな。いや入らないよ、なんだろう結構相手積んだくない。トルネもありますよ、なんなら右なんこれっていうね。え、アイスイズのスローとさエレキのスタンでさ相手のタワー一個も動いてないや。ダブル遅延デッキね。さあまあドリル飛ばして、トリドン後ろに下がんのかお前。やべ怖くなってきたの。
耐えれるから。さすがにキングギドできてんだね。やばい、ダブル施設になってる。逆にいやー、まあトレンドもあります。じゃあのウィザードが怖っ。ちょ、頑張れ、もうちょっと頑張れ。よいしょ。いやー、こういう時のなんかムート助かんない。これ施設になります、一瞬。マジ一瞬すぎん。え、めっちゃいいと、いや、斜め来た。いや、でもスローカードありすぎて強えな。進化ドリル飛ばしちゃおう。で、ムートね、両サイ守れるしな。え、ムート熱っ。しかもアイスイーズの範囲も広くなってるから、親衛隊の防衛にもさ、アイスイーズ強いわ。さあ、トルネで終わりますよと。いや、マジでこの小さな強化の積み重ねでかいんだよな。アイスウィズのスローで今までだったら2体ぐらいにしかね、スローかかんなかった気がするけど、よくて3体とか余裕で3体スローにしてて、まあ些細なことではあるが、まあ、陰で頑張ってんだな、アイスウィズ。なんかエレキよりも結構いいな、肌感。さあ、クロスか。まあ、クロスとかには、まあ、あんま関係ないか。テスラね。いやー、対クロスはちょっと、きびいもんがあるかもしんねえな。まあ、一旦耐えなきゃ始まんないっすね、これ。アイスゴルで少しだけ回転範囲でも嫌だけど、コウモリとかマジで無だもんな。まあ適当に耐えて進化ドリルを貯めて、その進化ドリルで勝つぐらいかな。まあムートちょっと熱いか。まあ、ゴルナイモか。マジ1倍タイムだな。1倍タイム乗り切れれば、ドリルでなんとかみたいな。いや、いい。普通にね、これは、進化を回せれば何でもいいんで、ここにコストを使ってくれることに価値がありますね。進化アーチャーか、でもこれ。次。進化アーチャー強いよね。いや、低めゴルナイで走ってからのムートかな。別に低めじゃなくてもよかったのか。これでも強えな。金髪からのムート残ってるし、まあまあまあ、それ強えよな。いや、まあでも事故れる可能性があります。いや、ムート入ってね。いや、いいよ。マジこのダメージでかすぎる。さて、ファイボでちなみにアイスイーズはどっかに行かれますよと。で、ケアしなきゃいけないのは逆サイクロスか。なんか飛ばして適当でもいい。正直ゴルナイワンチャン走りそう、アーチャーに。うーん、タワーには行かないんだよね。スロー、いや、これ範囲がね、マジ広い。いや、これ金髪先生ですよ。いや、このゴルナイマジで強えな。いや、でもこっからマジきつい。来る？おお、そっちね。いや、これムードに。いや、てかアイビスの今範囲さ、入ってね。広すぎん？入ってたら今の。いや、ムートがすげえ残ってんの。いや、この防衛クロスはまあどうだっていいか、正直。まあ、次のクロスだな。耐えればいいんだ俺は。
手玉シティや。ムートとゴルネイがあればさすがに耐えれそう。さすがにでも右か。ってか寝てるやんそのクロス。届かねえやつ。やば。いやでかい。ちょマジやばい。勇敢なゴルナイがいた。マジやりきほしい。いやマジ生きた。いや最後進化ドリルで逃げ切れる。頼むはみ出ろ。うわはみ出ろよ、はみ出ろよ。いやちょうど2回目に出てくるゴブリン一体減ってんの痛えな。いやこれはいよし。耐えたからこそちょっともったいねえな。クロスか。コウモリの居場所が居場所がなさすぎたか。まあクロスはちょっときついかな。よいしょ。さあドリルを回しますか。プリンス、いや一旦これ守りでもいいな。ジャイプリ止まんねえな。ドリルボール使わなきゃ。本当にジャイプリや。いややばくない、その怪しすぎるプリンスがいる。え、マジでさ、嘘やろ。何コス使えば止まんのよ。止まってよね。やば。やばすぎん。そんな突破される。アイウィズがイカれたの痛すぎたか。いやまた来るよ。ちゃんとねドリルで受けて。いやマジアイウィズがイカれたのが痛すぎたってさっき言ったのにイカれんだよね。いやムートで痛えな。どうなってんだお前。止まんなすぎん。いやマジ痛すぎるな。これでムート残ってるし相手ザップ使ったよな今。エレキだけやめて。いやダメね。まあ走るか。いやー止まんねえな。止まんなすぎんだけど。出してくんのかな。まあまあまあ、いや耐えてしまえばなんですよ結局は。進化ドリルなんてね。いやーボイドね、ボイドや進化ザップだったやだな。あとボイドなんかエイムがいいな。いやこれさでもきつくない。そんなことねえのか。いやなんかいい受けやな。やば。相手なんかめっちゃ強いんだけど受け。まあ耐えますか。まあ正直右でもいいがなんか左でもいい気もする。ボイドやザップね。いやボイドやっぱそれで解けるのさほんま納得いかないんだよね。
いやマジで納得はいかないけど耐えてはいます。納得はいかないです。うぜー。うざすぎる。ちょ、マジ納得いかない。モエドヤザで。止まんないか。許可足んねえな、これ。全然許可足んねえっす。なんか。ぬるっと突破されんだけど。体力強化くださいよ。エレクトロウィザードに。アイスウィザーはまあ、まあ、3コスだしな。許すけど。ちょ、マジ、キングキド知らねえのか。いや、今の突破されんのやだな。なんか、ボイドの複数と、ヤナアメザップで、溶けんのやだな。溶けてんのかもわかんないしな。バルーンじゃね？キング起動しちゃいたいっすね。早めに。飛んできそう。来ねえんだ。いやー、まあドリル飛ばしてもいい流れではあるが、キング起動を優先してもいいかもね。バルキリ、いやー、これはさすがに飛ばすか。暇だし、まあ言うて対空ちょっとあるんだね。まあトルネで後ろに下げてもちょっと良かった。いけ、ゴブリン、もうちょっと頑張れよ。なんかせっかくムートのね残りがあるんで、頑張れないか。いや、いいよ。気持ち程度範囲が広くはなっている。ここでバルーン来たら美味しいな。来てほしいな。近起動したい。カモン、来ねえのかな。いや、さすがにバルーンだと思うんですよね。進化バルキリー、いやー、まあ飛ばすか。インフ塞いでくれたし。対空3枚取るね。だからな、さすがに相性はそうだけど。さあ来ました。え、まあ普通にキング起動いらねえぐらい止まんな。いや、次俺ね、トルネ間に合わないんで来るかもね。これ来ないですね。行っちゃうか。じゃあじゃあ右がすごい入ってるっていう。右じゃね、左か。いや、ムートも入るよ。入らねえか。よしよし。よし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 。え、入ってねえのか。いや、アイスイズの範囲ちょっと広いんだよね。これなんか、左に行っちゃったりしてもおもろかったり。でもユニットは右なんだよね、みたいな。まあ。やば！ちょ、ブラスト強すぎ！キング起動、キング起動したかったのに、ブラスター強すぎたな。でもなんか、もう諦めの。
バルーン通んねえよってどんだけ遅延効果あんねんっていうね。ダブルアイビズ、ダブルアイビズじゃねえな、ダブルビズね。ちょっとおもろいんだよ。昔はよくあったんすけどね、アイスイズエレクトロウィザード編成。今とかはマジで見ないか。よいしょ、いってらっしゃい。あー、ナイトね。まあ、ムートで回収できちゃうんだね。うわー、守れるかな。いや、アイスイズのスローがあれば止まる。なんならスローもいらない。エレキか。やべ、これごめんなさい、危な。エレキがさ、範囲でね、当たっちゃうかと思った。え、近畿できるやん、おいしい。縦線、いやー、まあこれどうせナイトだし行っていいんじゃね。進化を貯めるところから、いやー、はみ出るよ。いや、このはみ出しが強すぎるかな。不平等。さあ、相手はメガナイトプラスのホグラシ。まあ、キンキに価値はあるか。キンキしてたわ。キング起動してたか。マジで、やば。20秒ぐらい前のことは覚えてねえんだよな。まあ、再度同じじゃねえ方がいいよな。メガニートね。まあ、ロケット砲士がちょっと。いいんじゃね。で、この逆をね狙っていきます。メガナイト出しちゃうもんね。よしよし、まあこれはなんか適当に受けて、で、まあ、左が入ってんのはまあ別に何でもいいか。左が入ろうが右が入ろうが。まあ適当に進化回して、いや、これメガナイト冴えた後のなんかこの辺のようわからんユニット攻め、相手だるそうなんだよ。いいね、ブラスターなんでね、雑に回収もできるんで。いや、これムート残ったのマジででかい。残ってはないけど相手がムートにビビってはいた。でかいよ。コストねえんじゃね、これ。メガナイトのコストないもんな。流れが良すぎる。さて、どう考えても右に行きそうな状況で、一瞬左にちょっかいをかけてから右に行っちゃいます。さすがにこの状況はもうゴルナイのゴリ押しでやろっていう。いってらっしゃーい。見せ場ゼロ。ゴルネイ、ゴルネイじゃなくてもいいかも。まあ普通にドリルが強えわ。強すぎる。ゴーストもなんか優秀すぎる気がする。下方来てもいい波の。まあムートの許可とかあんま分かんねえな、正直。いや、これ後から守るの方が絶対楽なんで、先に攻めて、なんか後からラバーパピーに対してエレキ出すとかアイスイズ出すが楽なんですけども、来ちゃったね。まあ普通にこれあれでよかったかな、トルネで。いや、いい。いや、このパピーとかに対してもさ、
いやが範囲広いならもうちょっと当ててくれたら幸せだったけど、これバルキリーなんで奥目に出したらアイスイズのスロートドリルどっちかは入るみたいな縦線でした。いやでもいいや、一緒だ。よしよしよし、さあアイスイズのスローが入ってるんでゴブリンが勝っちゃうんですよねと。え、アイスイズだとマジで偉くなったもんだな。ゴーストバルキリー使います。今陸ないんで次のまあ端前ゴルナイ絶対刺さるっすね。まあ、左のバルキリーを受けてそのままゴルナイのプレッシャーでもいいし、アイビズのこの範囲ね、この範囲やばくね。ゴルナイ走りますからの召喚の範囲が広くなったエレキやばい、え、悪っマジかよ、全空振りなパターンあんだ今のね。いやーまあ悩みはしたが適当になんかトルネアイスイズの範囲で止まんねえか。召喚時のアイスイズのスローもあります。あーいやもう強いな、召喚時エレキと召喚時アイスイズのコンボで意外と止まるもんだ。いや強ー、260って落ちんのかな諦めね。さあナイス、まあまあでもあのラバスケドラとかの防衛がねよくされる形だと思うんですけど、アイビズでだいぶ守りやすくなったな。なんか横ら辺にいるバルーンとかにもねスローがかかればにょ楽に守れそうだな今までより。スパーキー使います。はい、じゃああんまドリル飛ばしたくないな。え、スパーキーいなさそうだな親衛隊スパーキーなんて未来あんのかな。いやねえな、もうこれ適当に、え、ゴブジェイの未来はあるの、適当に耐えてムーとこれ右にまで目覚ましたりしね。まあ痛すぎるかなこれ、許せるおっとって言われてんの、なんだこいつ、タワー残り1500しかねえぞの、おっとまさかかこれおっとタワー1500しかねえ、勝てそうだ、おっとまさかよろしくじゃねえよなひねくれすぎか俺、大丈夫かな、可能性としてはある。いやいや、まあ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 サービスですよそんな。てかランバーだったな、バルーンの可能性出てきたな。え、でもこれ渡れない、よしよしよし、渡れないんだよね。からのよね何このオットまさか、怖い怖いって、スケドラインのなんか嫌なんだよな。はいはいはい、いやまあバルーンだね、デッキ分かってからの俺は怖いよ。フリーズとかなんて未来もあんのかな、一旦走っちゃったね。フリーズはなさそう、よしよし、さんもうダメージ追いつきました。こっからはね、いやまあ防衛ドリルしたいんですけどね、悩むな、ムートがトリトンで引っ張られ始めると危ないっす。冷静に許容というものもこのゲームには存在する。さあ
そのやらめ打ったことを後悔するがいい。俺ゴルナイいつ走る君、今だ。ナイスゴブリンが、おいおい、さあバルーンに対して強すぎるか普通にね。ああ